はい、じゃあ適当に何枚か引いてください。1枚。2枚。2枚。じゃあ3枚。はい。はい。じゃあ、はい。はい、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 はい。はい。あ、これでも、あれ。1枚。動画回ってないですね。動画もう回ってるよ。あ、もう回ってるんですね。うん、はい。4枚。はい。さあ、何が入ったかなと。スワップカード。弱くなったムーブカード。トレードオフ。さっきも使った。またリバース。リムーブフラッグ。リムーブカード。インクリメント。あ、インクリメント今度来ましたね。フラグを削るのと、フラグを足すのと、フラグを動かすのが全部入ってる。そして、リムーブカードも入ってる。ここね。スワップカードも入ってる。頭使いやすいんですよ、これ、ね。やばい。そして、インクリメントが入ってるね。あ、むずい、これ。じゃあ、さっき、今僕買ったんで。うん。次に、翔さん先行か後攻か選んでいいですか、まあ、上から順番にこう、順番に打てばいいですかね。うん、またリバース全通りしたし。マジか。先行後攻選択権が僕にあるってことですか。そうですね、今ね。いや、これでさっきにやっぱね、後攻有利だと思いますよ。確かこれ基本多分ね、後攻有利だと思います。リバースが先頭にあるの、後攻有利なんじゃないかって気が僕もする。はい。さてどうぞ。だってリバースが先頭にあるのね、ちょっとね、ややこしいよ。ややこしいですよね。うん、全体としてゲームがどういう風に進んでいくかっていうのを想像するわけですよ。まず、順に進むか逆に進むかでどういうね、ゲームのこう進み方になるかって想像していくと、まあ、こっちにそうすると、トレードオフがありますと。で、インクリメントがあって、フラグを取り除くリムーブフラッグがあると。フラグを追加、アッドフラッグもありますと。問題はこのね、このあたりのスワップカードあたりがね、非常にややこしくなるんですよ。このカードをリムーブカードと交換するようになったことによって、うん、必ずこのカーソルが一緒に釣られていくように、ジャンプ Go To のように機能するという。いや、そうなんですよね。で、僕は今ね、先行なんですよ。で、先行はね、不利なんですけど、ただ一個だけ有利なのは、リムーブフラッグに最初に置けるっていうのはすごい有利だと思うんですよ、この状況で。リムーブフラッグ、今回バージョン2でナーフされたことを把握してます。このコマンドカード以外の1枚のカードからになったので、はい、後手のカードが置いてあったからといって、先手のカードがこの後手のフラッグを消すことはできなくなる。はい、それはわかります。とはいえ強い。なんかね、おでこが冷たくなってるんですよ、ずっと考えてると。はい。はい。もうこうなりますね。あ、いや別にそんなことはないぞ。しかもね、スワップカード気づいたんですけど、うん、スワップカードこれ、ね、先に置いちゃダメじゃない？うん。それはね、昔からそうだったね、ムーブカードがね。結構ね、先に置いちゃダメなカードが結構いっぱいあるんですよ。だから同時に、先に置かれたら後に置くしかないっていうカードでもある。カードを動かすとかね、フラグを動かすみたいなカードはね、読みがむずいんですよ。そのなんか最初にカーソルがどっちに進むかが、読めないんですよね、うん、まだ、うん。これかな、でも。どうかな、ムーブフラグも後から置いた方が有利なカードだと思うけどね。そうだわ。ちょっと変えていいですか変えていいですか、いいよ、いいよ。変えていいですか、いや、これほんとむずいな。アグリコラとかって、早い者勝ちでこう、いいところを取っていくゲームだけど、はい、先に置いたら不利なので、取りたいけれども後で取りたいカードがあるっていう。そう、そうね、ちょっとひねられた、こう、はい、マーカープレイスメントだよね、これ。さあ。さあ、どこに置くか。うん。えい。インクリメント。何をしようとしてるんだ。お互い二つしかフラグを置いてないというのが、この睨み合いの、なんというか。そうですね。僕が読んでるのは、所詮インクリメントで、アッドフラッグ増やそうとしますね。割とそういう派手なこと好きそうなキャラだよね。インクリメントね、結構ね、肝になるカードだと思ってるんですよね、それ。重ねる？重ねてもいいですよ。重ねてな、先手有利なね、やつがもうそんなにないんだよな。これだな。はい、トレードインクリメント、インクリメントに重ねられたらこれをやるしかないだろうなと思ってたことがすでにありまして、リムーブフラッグに重ねとかないと、リムーブフラッグインクリメントされたら悲惨だからなそれはもうこう強制かなと思っている。いや、リムーブフラッグにインクリメントしても強くないんですよ。なぜかって。なぜですか。リムーブフラッグは1枚のカードから取り除くんです。あ、そうだ、あ、実は気づいてなかったじゃん。気づいてなかった。そう。1枚のカードから N コのフラグを取り除くなんだね。だから、実は、そんな強くないです。うん。この1が、パラメータであれば話変わってきます。
そう、そのためにわざわざ後ろのだけカラメーターにしたんだって思い出した。そうですよ。そうだよね。イモフラグにクリームとしてあちこちが取れたらじゃあ強すぎるよね。そうなんです。そうです。財団の忘れてた。うん、さあ、残り2つだ。さあ、どうします、うん、これバランス良くなりましたね。前より。うん。なんか、ライフを削ると、フラグを削るの両方で可能性があるから、すごくね、バランスが良くなった気がします。で、母さん残り1個なんですよね。残り1個ですね。皆さん残り2個ですよ。うん。スワップカード。いや、もう僕ここに置くしかないです。そこに置くか、リバースに置くか、どっちかなと思って。いや、リバースよりも、スワップカードの方が怖いんです。はんはん。選曲をすごい変えちゃう。もうリバースはもうどっち行ってもしょうがないですよ。私、二条さんはね、逆ってしないと思う。この流れで二条さんわざわざここにリバース置いて逆にしますか？だって後ろはもう僕のフラッグばっかりなんだから。とはいえ、スワップカードがね、後置きでそちらがコントロールしてる状態だからね。はい。ムーブフラッグに置いて、配置フェーズへ、じゃあ実行フェーズに行きたいと思います。はい。まず進みます。はい。2減らします。1減ります。はい。任意のパラメータを1増やします。でもこれね、僕が増やして嬉しいところアウトフラッグしかないから、こう、立川さんの当初の予定通りアウトフラッグをプラスすることになるよね。なるよね。はい。はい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 。はい、インクリメントどうぞ。僕のインクリメントですかね。うん、あ、待って。はい。やっぱ僕別のところインクリメントしようかな。あ、いいです、いいですよ。ダメだな。僕もこのターン負けたんじゃないかな。ちょっと早くないですか？まだ投了早いですよ、二条さん。まだ投了早いけど。僕もそんなまだ明確に勝ち筋見えてないですよ。いや、僕もなんか、勝ち筋見えてないけど、負け筋しか見えないんだけど。え、だって、はい、イモブフラグで絶対アートフラグ削るよね。そのつもりで置いてますからね。そう、インクリメントしたって当然、これ削ってねって言ってるようなもんじゃない。はい、そのつもりで置いてますから。だったらまあ、アートフラグ削りに来るだろうから別のとこに置こうと思ったんだけど、これがインクリメントして嬉しいとこ、ムーブフラグしかなくて、はい、ムーブフラグ絶対スワップカード飛ばすでしょ？はい。だからまあ、ムーブカード、はい、ムーブフラグは、はいはいはい。スワップカード飛ばされると踏んで、はいはい、じゃあこれをインクリメントするかって思ったら、はい、ムーブカードで削るよねってなって、はい、あれってなったところ。わ、はい、かりましたわかりました。さあ、どこをインクリメントしますか？お、ムーブフラグをインクリメントします。バグをインクリメントします。うん。まあ、ヒットポイント削り切ることができるね。そうですね。で、赤のターン、このコマンドカード以外に1枚のカードから1個のフラグを取り除いてください。こいつだー！はい、どう取り除きますと。はい。二条さんどうしますか？スワップカードから取り除く手があるよね。あー、ありますね。相手の赤のフラグをスワップカードが取り除いておけば、これを交換してこっちに持ってきて、もう一回トレードを打つことはできるんだけど、うん、決め手にならない。リムーブフラグでとりあえずバグを削っておくことによって、僕をヒットポイント2個延命する。スワップカードを殺しても決め手にはならないので、こちらを削ります。はい。で、ここは何もなし。スワップカードで、リムーブカードとスワップします。はい、ほう。これはね、はい、割とね、はい、いい手だと思うんですよ。ちょっとこれ不利なんじゃないか。この状況から、起動、フラッグがこれ以上増えないですね。絶対増えない。とは限らない。僕がムーブフラッグでアッドフラッグに別のフラグを移動する可能性はある。あ、これ、ドローってどうなんでしたっけ？ドローのルール、バージョン1のルールは、はい、ヒットポイント高い方が勝ち、ヒットポイントが同じだったらフラグの多い方が勝ちって、はい、いろいろっていうルールだったんだけど、はい、一方で前回のテストプレイをした結果は、うん、ドローのルールはドローにしておいた方がいいのではっていう説が出てきて、なんでかっていうと、複雑なルールでドローの時の勝敗が決まると、はい、初心者にとってはその複雑なドローの時の解消ルールってよくわからないので、はいはい、なんかこう、なんか上級者がなんかよくわからないルールを持ち出してきて自分が負けたことになったみたいになるので、ね、ドローはドローでいいんではないか説があって。ドローはドローでいい説。うん、これね、今日、さっき僕一回勝ってるじゃないですか。うん。そうだ、これをドローにしたら、うん、
一生一分けじゃないですか。なんか、すごい古速なことを言ったので、これは絶対動画で採用しよう。すごい古速なことを。いや、これだから。いいですよ。こう、なんか、引き分けを狙いに行ってもいいですよ。いや、だって、うん、ほら、優勝候補のアイルランドですが、うん、言い訳はいいな。別に引き分けを狙っていってもいいですよ。いや、なぜなら、勝ち筋が見えないです、マジで。勝ち筋が見当たらないんですよ。この番組を見て勝ち筋を思いついた方はぜひコメント欄に。引き分けは見える。うん。引き分け僕見えてない。狙っていただいていいですよ。ああ、なるほど。いや、じゃあ行きますよ。うん。はい。はい。スワップカードがそこへスワップする。じゃあ行きます。ああ、そうか。リムーブカードを手前にしたからリムーブカードが発動できるんです。リムーブします。はい、リムーブされます。で、これもリムーブします。はい。なるほどね。膠着状態でゲームが終わらなくなるという。ね。で、ここに進みます。これから離れるタイミングでこいつが消去されます。はい。で、2減らします。2減らします。はい。で、はい。続いてください。で、ね、立川さんの側にダメージソースがないので。そう、ない。うん。僕はこれを発動しておいても特に支障がないから、じゃあ発動します。うん、はい。そちらを2減らして、こちらを1減らします。はい。残り1対1ですよ。1対1です。パラミダメ出しいいですよ。昔のバージョン1でのそのフラグが多い方の勝ちルールがあったら僕の勝ちになってたけど、引き分けルールにしたバージョン2であるのはこれは引き分けだと。はい。今画面外だけどめっちゃ嬉しそうな顔してる。もうじゃあリムフラッグをインクリメントします。あ。自分のライフを2減らすってことにします。うん。で、リムフラッグでまずどこかを2個減らす。2個減らす。まあ2個でなくてもいいんだけど。こいつをリムーブします。それをリムーブされるよね。じゃあ僕はどうしようかな。もうこの時点で勝敗は決まりませんよ。もうね、決まらないよね。決まらないですね、これは。そのトレードオフに積むカードがないからね。そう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 。さっきなんかトレードオフがこうなんか残りヒットポイントが1だから発動できないって言ったのは僕の間違いで。まず相手のプレイヤーのライフを2減らして、それから自分のライフを1減らすなので、一応打って、相手が先にゼロになって、その後僕がゼロになるっていうパターンはあったんだけど。それって、その場合、じゃあ、引き分けではなく僕の勝ちなんだけど。そうですよね。なんだけど、まあもうチップなくなったから、リモフラグでこう消されてチップがなくなるので、まあ引き分けだよね。引き分けですね、これね。うん、じゃあリモフラグでこれを取っておきます。両方取ります。はい、はい、インクリメントで。はい。はい、インクリメント。引き分けでいいか。引き分けですね、これは。ほら。引き分けです。引き分けになりました。その引き分けですって言ってる顔は。はい。はい。一生一分けなんで。はい。まあ、今回全体で見たら勝ち。今日のプレイに関しては、立川さんの一生 一分けで、立川さんの勝ちです。おめでとうございます。もうね、ちゃんと思いましたよ。ラグビーもね。うん、確実に勝ち点を積み重ねていく。サモア戦でね、ちゃんと4トライ取ったじゃないですか。松島の。その話長い、その話長い。いや、もうこれだけです。あ、取った、もう松島すごいなと。うん、もう松島目立ってるんですよ。ちゃんとね、一回勝ったら、次分ければ、決勝トーナメントいけるわけです。いけるわけです。このアームすごい価値のある引き分けです。うん、